餅だけじゃない、かけるだけ、本当に知ればいいだけの話だから。こんにちは、きなこスペシャリストのせいこです。明けましておめでとうございます。今年もぜひよろしくお願いします。お正月のシーズンも終わって通常の生活に戻ってきてるという方多いと思います。そしてお餅にかけたきなこ、これが余っちゃってどうしようもないという方が多いと思う。そしてそんなきなこの存在すらもう忘れているんですけどという方がほとんどだと思います。そんな方に今日は見ていただきたい内容となります。今日私からご紹介するのは、かけるだけで美味しいきなこの食べ方3つ、これをご紹介します。餅だけじゃない、かけるだけ、簡単だからやってみてほしい、そんな内容にしたいと思いますね。だから普段からきなこを食べてる方々にとってはちょっと普通かもしれないという内容もあるかもしれない。だけどね、でも人口のほとんどはきなこをイコール餅にかけられるしかないと思ってるから、そしてその価値観を私は変えていきたいと思ってるから、今日はこの内容でやらせてくださいね。3つご紹介します。1つ目の美味しいかけ方は、ヨーグルトにかけて食べるです。きなこ界ではみんなやってる食べ方なんですけど、もしやったことがなければやってみてほしい。かけるだけだから、簡単だから。ただね、私が思う残念なかけ方と気分が上がるヨーグルトのかけ方があるから、それだけご紹介したいと思います。まず残念な方はこんなかけ方、これ結構やってる人多いんですよ。容器を開けてただバサッときなこをかけるだけ。いいんだけど、使ってくれてありがとうだけど、ちょっと残念。ヨーグルトの白いところも全く見えなくて、きなこもバッてかかってあるから美味しそうに見えないね。私はあなたの体もそうだけど心も満たしたいと思うから、喜ばせたいと思うから、これはちょっと残念だと思うね。きなこファンが減っちゃうから。なので私がおすすめする気分が上がるかけ方はこんな感じ。わかりますか？まず容器に移し替えてください。そしてきなこの周りにヨーグルトの余白、白い余白があった方が綺麗に見えます。で、もしあればナッツとかフルーツとかアクセントがあるとものすごく綺麗に見えますよね。栄養バランスも良くなる。別に素晴らしい見た目にする必要はないんですよ。だけどフルーツとかね、あるものでやれる範囲でやってみてほしいね。せめて容器に移し替えたら全然違いますから。こうやってきなこヨーグルトをカスタマイズしだすとハマっちゃうんですよ。だからきなこヨーグルトのファンは多いね。これは朝食にもおすすめ。栄養バランスも良くなります。タンパク質もあるし、食物繊維も入ってるし、大豆オリゴ糖で腸も整うし、腸活に最高だから、ぜひ試してみてください。2つ目の美味しいかけ方は、せんべいにかけて食べるです。これはきなこ界でも知る人ぞ知る食べ方なんですが、私もイベントなんかでお客さんにお出しするとめちゃめちゃ喜ばれる食べ方。特に合うせんべいはこれ、歌舞伎揚げせんべい。揚げせんべいに合います。こういうの売ってますよね、ミニの揚げせんべい。これにかけて食べるだけなんですが、材料もめちゃくちゃシンプル。きなことお砂糖とシナモンパウダーがあればいいんです。分量も結構適当でいいから、もう今やってみせますね。今やってみせます。もうこの袋のままね、だいたい大さじ2杯くらいかな。袋がいけるか。大さじ2杯くらいを、3杯くらいあってもいいですね。3杯くらいを入れて、あとはお砂糖とね、そしてシナモンパウダーももう適量ですよ。何でもいい、大丈夫ね。入れて、これがいい味出します。そうしてフリフリします。はい、こんな感じ。一晩置いてもめちゃくちゃ美味しい。これ人が来た時に出しても喜ばれるし、実家に持って行った時もとっても喜ばれました。これシナモンときなこがとっても合うんですよ。せんべいは和風の食べ物だけど、シナモンを加えることによってちょっと洋風っぽい味にもなって不思議な美味しさ、やみつきになります。歌舞伎だけよりもきなことシナモンとお砂糖を加えた方が絶対に美味しくなるから、これ知ってる人ほとんどないんだけど、本当に知ればいいだけの話だから、ぜひやってみてほしいです。3つ目の美味しいかけ方はバニラアイスにかけて食べるです。
もう王道ですよ。みんなやってると思う。でももしやってないんだったらこの機会にぜひ試していただきたいと思う。そして今日は私のインスタのフォロワーさんに教えてもらった気軽で美味しい食べ方、これをやってみせたいと思います。まず用意するのはもうバニラアイスときな粉、それだけです。ちなみに私はもう食べてます。もうこれね、添加物が少なくておすすめなんですけどね、フォロワーもうやってみせますよ。フォロワーさんはまずはバニラアイスを堪能するそうです。真ん中にこんな風にね、真ん中から食べると美味しい美味しいねってなったら、その都度きな粉をかけて食べると、この穴の中に入れてね、あと多すぎたかなこんな感じで、あ、ちょっと多すぎたかなこんな感じでちょっとすくいながらバニラときな粉を堪能しながらね、この量こうやって順々に食べていくとかけすぎました。で全部かけたらまたこの中にきな粉を入れていくと、全然今入らなかったけど、そういう風に食べるそうです。皆さんやってなかったらやってみてね。この乳製品と大豆をいった粉がどうして合うんでしょうね。西洋の食べ物に東洋の食べ物が合っちゃって、それで美味しいなんておかしいぜひやってみてほしいです。で、今日は最後に私の好きなきなこアイスの楽しみ方をご紹介します。私はこのバニラときなこの組み合わせにせんべいとお醤油も組み合わせていただきたいと思うね。きなこアイスと焼いた醤油せんべいを砕いて入れて、ちょっと醤油を垂らして食べると本当に美味しいです。これは私がこのチャンネルを始めた時からずっと言ってる美味しい一品なの。自信があるからずっと言ってます。最後に食べて終わりにしたいと思いますね。気楽なのよ。見て、バニラとせんべいとね、大豆の粉が食べますね。お米、大豆、そして乳製品がこんなに合うなんてすごいんじゃないですか。これはね、本当にやってほしいから最後のお願いです。今年はやってください。2023年きなこでいい年になりますようにということで、今日は3つご紹介しました。どれでもいいからやってみて、やったらコメントをくれたら嬉しいなと思います。ということで今日は終わりにしますね。見てくださってありがとうございました。やってみてね。じゃあね、バイバーイ。